はい、そんなわけで、ちょっと今日はね、いつもとゲームする時間が違うんですけど、いよいよね、ギリギリ70日目のフェラルフォードまでに拠点の準備がね、整ったので、今日はね、フォードの配信だけしたいと思います。さあ、これがね、手探り状態で作ったんで、うまく機能するかどうかね。ここに落ちたらちょっと一巻の終わりっていうね。さあ、70日目だからね、ちょうど10回目のフォードでね、夜の10時まで何をして過ごそうかなと。あまり無駄玉も使いたくないし、本当はね、ガレージとか、ジャイロコプターの発着場もね、合わせて作りたかったんだけど、ちょっとその時間がね、なくて、とりあえず、最悪ね、逃げるというか、夜はバイクでひたすら走るっていうことになりうるかもしれないですね、最悪ね。ちは何か入ってたかな。あ、弾が少しあるね。よし。これも追加しておこう。まだ途中っちゃ途中なんだけど、それはね、些細なことで。照明がね、まだ途中なんですよ。いやー、配線の仕組みが分かるまでちょっと手こずりましたけどね。一応これ全部電気つくように配線したんですよ。この100メートルの距離を全部つくようにね。で、あとはこの縦のトンネル。ここに電気つくように今、工事途中だけど間に合わなかった。ここにね。今ね、タイマーにして電気が昼間の間は通らないようにね、省エネということで、電気は今来てないんですけど、ここにね、1個ずつ置いていこうかなと。でね、何分、電気関係今回のバージョンで初めてね、前からあったのに、初めて作ったってことで、いまいちね、どんな効果があるか分かってないところもあるんでね、そこら辺はご容赦ください。そうだな、ちょっと時間あるから、ちょっとトレーダーさんのとこに行くか、それともクエストやってる時間はあるかな。だって、ここ病院の街だもんね。絶対夜までにこれ帰ってこれないでしょ。だからもうほとんどっていうかもう全てのもの作れるようになっちゃったんで、今更トレーダーハウス行って買い物だなんだって言ってるあれでもないんですけど、ちょっと最近ずーっとこもって拠点作りしてたんでね、たまには顔を出してあげましょ YouTube ライブのチャットに接続しました。う。ここの橋そーっと通ってやらないとね、だんだんダメージの蓄積が。お、なんだなんだなんだ。昼間でも、いや、走るやつではなかった。
そうだ、エアドロップ取りに行こうか。さっき来てたよね。What can I get you today? さあ、何か面白いアイテムはあるかな。シークレット。そうだね、このモッドとかは自分で作れないから、こういうのを買ってもいいかもしれこんないね。ばんは。はい、ウルフェニーさん、こんばんは。いらっしゃい。今日はね、ちょっと日本では夜遅いんですけど、ちょっといつもの時間にちょっとね、用事があってできなかったんで、この時間になっちゃいました。あ、マグナム弾欲しいな。Sorry I didn't have what you needed. Come back soon. We restock often. お金はね、持ってるんですよ。すっごい。ために貯めた。ちょっとなんかあれ来そうだな。お、すごい。一発で。あ、そうそう、お金を持ったから、少しでも弾をね、多めに持っておきたい。えーっと、なんだっけ、シークレットじゃなくて、全部買う。こんなもんか、ロケット弾は、まあ、いらないかな。Gratitude and safe travels, friend. OK。じゃあ、ちょっとエアドロップをね、取りに行きますね。マップ効果。あ、近いね。近いと言ってもさ、これ山の向こうにありそう。ここら辺か。お、ポテトシードじゃないこれ。いやー、これは、この切り立った山を登らないといけないのかな。どこだろう。もうちょっとかな。このまままっすぐ。ん声がする、声が。
お、すごい景色だ。ここら辺かな。もうちょいまっすぐ。ここら辺。おー、そろそろか。嘘、もう18時。まずくない？ちょっと待って。早く。早くあれを見つけて帰らない。と、どこだろう。あったあったあった。まあ、この中でいるっつったら、これと薬か。あとはいいや。さあ、帰ろう。あと3時間半で、報道が始まりますね。いた、あれか。よし。あと3時間。こんな天気なのに、雷が。いのちちさん番茶。はい、めみちさん、番茶です。今日、いよいよね、あれですよ。迎撃拠点が完成したんで、そのお披露目ですね。70日目にしてようやく完成しました。今日はそのね、報道終わるまで配信したいと思います。いや、本当はね、夕方、いつも通りの時間にね、配信したかったんだけど、間に合わなくて、拠点作りが。こんな時間になっちゃいました。よし、これで逃げる準備は万端だね、こっからね。最近ゲームやる暇なく見て満足します。なるほど。ちょっと忙しいんですね、今ね。明日から7月じゃないですか。12時まで見てます。はい。12時まで。あとね、ゲーム時間で2時間半ぐらいで、ホードが始まります。さあ、ついにこの完成した迎撃拠点でね、これうまく機能するかね、実際に使ってみるまでわからないんで、ゾンビがね、思った動きをしてくれるかわからないんで、じゃあもう今のうちからこもっておきましょうね。さあ、ここにこもっちゃえばもうね、勝ったも同然ですよ。さあ、どこから来るかな。あそこはね、わざと、なんか、ゾンビ賢くなったって聞いたんで、こう、トゲトゲを避けて、こっから落ちてくれればいいかなと思って。さあ、いよいよ始まりますよ。これね、このショットガンタレットはね、上空から来るゲロハゲワシにね、ターゲットを合わせて迎撃してくれるんじゃないかなっていうふうに期待してますね。これね、そっか、今電源来てないんだよね。その跳ね橋できず。いや、なんだろう、あれでできるんじゃないですか、ワークベンチで。プレフォー版も確か作れますよ。しかもこれ電源もないのにどうやってこう、昇降してるんだろうっていう。
上げ下げしてるんだろうっていうね。あと1時間半。すごすぎ。もう完全閉じこもり状態。ちょっと、これ降りるのちょっと難しいですよね。ここね、一応、上からも迎撃できるように、こう、多分入り口に殺到すると思うんで。できますか？どう？できます、できます。いや、実際に自分も作ったことありますし。あそこにね、ショットガンじゃなくて、普通のサブマシンガンターレットをね、四方から撃てるようにしてあります。これなんでここにずらして置いてるかというと、これがないとね、落っこっちゃうんですよ。なので、こうやってね、この位置からこう狙い撃てるように。楽しみだ。もう配線がね、ぐっちゃぐちゃになっちゃいましたね。猪吉さんのアイデア楽しすぎ。いや、これはワンパターンなんですよ。プレ4版でもこんな感じの落下式を作ってまして。これね、ジェネレーターと、バッテリー2つ増設したんで、なんかね、これ1個だと、タコ足が8本しかできないみたいで、これを使ってさらに増やしてますね。一応ね、死んだらここで復活できるように。さあ、じゃあちょっと最初は上でね、待ち構えましょうか。一応ここからでも、下からでもね、迎撃はできるんですけど、これよく考えたら1人用の拠点じゃないですよね。これ3人ぐらいに分かれて、一番下、一番上、中間っていう風に、ね、こう、分かれて迎撃する拠点ですよね。それもプレステ4版できますか？ジェネレーターはね、パソコン版のみですね。でもね、その代わり、あれですよ、プレ4版は配線しなくても電気つくけど、PC 版は配線しないと電気つかないんで、ちょっとそこ不便ですね。さあ、夜になったらね、自動で明かりがタイマーでね、つくようになってるんですよ。あと20分。うわー、ドキドキしてきた。初めてなんでね、突破されたらバイクでトンズラですよ。さあ、どこから来るかな。最初は何で迎撃しようか。このハンティングライフルで。おお。でね、この、なんだっけな。来た。いろいろ考えたくちゃ。ね、まだまだプレ4版も考えるといろいろな拠点ができると思うんで。来た来た。どっちから来てるの？うわ、フェラルがいきなり来てる。おお、ジャンプしてくんのか。うわー、怖っ。どこだどこだ。音はすれども。みんな落ちてくね。下で迎撃だ。お、すげえすげえすげえ。タレットが仕事をしている。どこだろう。もうなんかさ、任せとけば自分何にもしなくてもいいんじゃないかって気がしてきた。あそこでもう落下してますね。落下死してますね。ほとんどすることないかもしれない。やばいな、オートマチックしすぎた。おお、来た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 。
うわ、すげえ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 。四方から。あ、もう何もすることないわ。あ、やばい。ここまでみんなたどり着けない。なんと。おお、来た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 。これやばい。楽しい。いや、楽しいですよ、オートマチック。ほら、ブレードトラップも、モーションセンサーに対応して動くんで、何にもしなくてもいいかもしれない。わ、すごいすごい。もうすごすぎて何もすることが、ただ見て回るだけっていう。やばい、ちょっと、ガチすぎたかもしれない。ただこのね、トゲトゲがなくなってからが勝負なんじゃないかなとは思ってるんですけど、これは上を見てきた方がいいか。いや、みんな落ちていくもんな。おい、痛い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 、ちょっと痛い痛い痛い。やべ、このタレットの前に出ちゃいけない。痛かった今。うわー、何もしなくていいわこれ。お、来た、鳥が来た。素晴らしいな。上を何か壊されたな。上も防御してあるからね、もう何もすることないです。あ、落ちた。今の何？今のどれでしょう。これこれね、ショットガンタレット上の方にセンサーを。うわ、来た来た来たけど、みんな続々落ちていくから。鳥もいたんだっけ？鳥いたんですよ。で、なんかゲロ吐く鳥もいるみたいで。うわ、落ちてく落ちてく。でね、これのちょっとね、これで打つ方向を自分で選べるんですよ。ここら辺にしとこうか。あとはセンサーが感知したのをね、動いたものを感知したら勝手に打ってくれます。超賢い。やっぱりここで見守っていた方がいいかもしれない。鳥もゲロ吐くのかしぐま。そう丸らしいです。まだ自分はね、一回もそのゲロ鳥に会ったことないんですけど。なんだな。上でもなんかショットガンが。おお、落ちてくる落ちてくる。いやもうほんと何にもすることない。痛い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 。車線に入らないようにしないと危険だな。まあ弾がね切れたらその時は自分の出番かな。いや全然入り口が平和すぎる。痛い痛い痛い、ここ痛いわ。流れ弾に当たる。あ、ダメだ、本当に何にも
落下ダメージとこのトゲトゲだけでほぼ終わっている。わら。いや本当、来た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 。うおー、来た来た来た。あ、やべ。うわ、みんなジャンプしてくるね。なんか今、うわ、すげえすげえ。めっちゃ、警官来た。うわ、めっちゃ来る。そのホルドはいつまでですか？ 4時までですね。あと、今日はね、50分設定にしてるんですぐ終わりますよ。うわ、すげえ。なぜか落下のダメージの方が激しい。今のところ何もすることがありません。ちょっとガチガチにしすぎました。もうちょっと隙間があった方がちょっとね楽しめたんじゃないでしょうか。見てる方は大丈夫でしょうか。全く危なげがなくもうちょっとゾンビの数増やしてもよかったですね。下が暗いからもうちょっと明かりを増やした方がいいかもしれない。おお、来た。ゲロ来た。マシマシだな。下が全く見えないな。上から狙撃するという計画が。うわ、めっちゃ来るめっちゃ来るめっちゃ来る。今のところフェラルがいないと思うんだけど、ちょっとそろそろ下のトゲがなくなってくる頃合いか。よし、ちょっと下で迎撃しよう。うわ、ちょっと待って、ゲロ来たゲロ来た。大丈夫か。ちょっと一息ついた感じかな。うわ、来た来た。危ね。ふう。なんでこんなとこにいるのびっくりした。侵入されたかと思った。さあ、だいぶね、スパイクウッドだっけ、消耗してきましたね。あと40分で終わります。ひと波終わった感じですかね。
ちょっと様子見てみる？ちょっと暗いな。今のうちに。危なげなく終わりそうね。ねえ、ちょっとガチりすぎましたね。こっちから来るやつに対応させよう。ゲロ足が来なかったのがね、幸いでしたね。これ、ね、上溶かされたら侵入されちゃいますもんね。いや、この縦置きウッドポールなかなかいい仕事してるんじゃないですか。やっぱりね、これないとゾンビが躊躇してなかなかね、落下してくれないんですけど、これあるとね、あ、地面だとか思って、そのまま直進してね、落っこちてくれるんで。ただ、ね、ここまでジャンプしてくるから、またそれはそれで修正点が見つかりましたね。次回の課題が。あ、終わりました。ちょっと50分じゃ短すぎましたかね。もう短期決戦のつもりでね、銃弾もふんだんに用意したんで、これね、ブレードトラップは自分はね、大丈夫なんですよ。このモーションセンサーはね、ほら、ここにね、お疲れ様でした。あ、はい、ありがとうございます。お疲れ様です。これでターゲットにするね、人物をね、いろいろ指定できるんで、今、ゾンビだけをターゲットにできるんですよ。あと、この他人ね、あの、PVP だとこれで他の人も迎撃してくれるんですよ。で、これ自分をターゲットから外してるんで、ここで自分が映っさてても私は寝ますね。大丈夫。おやすみなさい。はい、めめちさんおやすみなさい。ありがとうございました。お疲れ様でした。おやすみなさい。エレクトリックフェンスポストがいまいちどういう効果があるのかわからなかったな。こっちがほとんど無傷で、なるほど、わら。はい、このモーションセンサーがあると全部連動してね、移動っていうか稼働してくれるんで。あ、違う。だいぶ壊れちゃったんじゃないかな、これ。修理が必要ですね。使うたんびに耐久が減っていくんで。あと問題はね、弾の補充に行くのにこれ壊していかなきゃいけないっていう。いい感じですね。まず、この脱出口がついに役に立たなかったか。それはそれでよしとしましょう。さあ、そんなわけでね、セブンデイズもとりあえず一段落。お、なんかアイテムが落ちてる。これ戦利品か。いや、ビタミンって一段落したんで、今週発売のちょっとね、ピックスアークと、あとアークもなんかサマーイベントみたいなのが来てるんでね、当面はそっちを重点的にプレイしていきたいと思います。あ、いい感じだったな。このスパイク置いといて正解だったね。結局バイクトンズラ作戦も必要なかったな。さあ、じゃあいよいよね、拠点もまあ、ちょっと手直しするぐらいで済みそうだし、ちょっと下が暗いので、
その明かりを増設するのと、それぐらい修正点は。あとはね、だから、自分のいよいよ住む家をね、作ったり、ガレージとかヘリの発着場をね、コツコツと作っていこうかなという、そんな感じですね。っていうか、1時間やるつもりだったけど、35分で終わっちゃいましたね。まあ、短いっていうのもたまにはありということで、じゃあね、迎撃拠点大成功ということで、今日の配信はここまでとさせていただきます。ウルフェンリーさんまだいらっしゃるかな。ご視聴ありがとうございました。ちょうどね、今日本時間ではね、夜中の0時になるところです。ので、明日も、お仕事があるので、今日は早めに寝たいと思います。ご視聴ありがとうございました。ではでは。